初にカキフライいただきます。あらら崩れちゃって崩れちゃって崩れちゃった崩れちゃったから食べづらい。はい。オリーブ何？梅干しだった。
ちえ。うわ、何これ。危ない。危ない。スパイスです。来ていてくれます。ホリンチ超えたな。やばいぞ、やっぱりスパイスだし。マジでやばい。っていうかマジでこれ本当に美味しい。マジでやばいよ。ちょっとしょっぱい。最後かけない。